あなたとならもう少し喋ってもいいぞ。この感覚、山奥の渓流で体を癒しているようだ。どうもありがとう。他の才能も開花できたらいいのにな。ありがとう。これしか言葉が出てこない。久しく反浪のうちにありし、また自然に帰りしを得たり。次も行かせてもらえたら、私は。ああ、まあいいか。私は栄誉などどうでもよい。憧れているのは。まあいいか。私の居場所はここではなかったか。あまり心配しないでくれ。私は大丈夫だ。見かけ倒しが。私から離れてくれ。マイル。一品？ただの故障だ。こことは違う匂いがあなたから香っているな。遠くから来たのか。いいね。おはよう。窓の外でさえずる鳥たちの声を聞くと、まるで故郷の石景に戻ったような気分だ。ここは山中の夜と同じく静かだね。ありがとう。気を使わなくて大丈夫だぞ。気持ちだけで十分だ。ありがとう。あまり触らないでくれ。触らないでくれと言っただろう。田舎臭い服に比べて華美な衣装はしっくりこない。だから捨ててしまっても何の心残りもない。金銀玉飾、珪玖ヒバ、贅沢な生活ってそんなに素晴らしくないよな。石景の景色は最も美しいよな。春風帯刀とはまさにこのことだな。こういう感覚は久しぶりだ。どうもありがとう。山水だけを描く理由か。心に従っているだけだ。もしかしてあなたも蓬莱に行ったことがあるのか。この服、空一面に広がる雲海を彷彿とさせる。